多くの人が遊覧船に乗るとき、カモメにあげるためのお菓子を別途に持参します。手にお菓子を持っているとカモメが飛んできて、そのお菓子を食べるというのがありふれた光景であり、そのような経験を提供するためにお菓子を販売しているお店もあります。このような行為はカモメの生態に悪影響を与えるため本来控えるべき行為なのですが、人々の楽しみのためだけに特に何の罰則もなく行われています。ところでカモメに辛いお菓子をあげた時、カモメは辛さに驚くのか気になりませんか？この疑問に答えてみると、鳥類はカプサイシン受容体の構造が哺乳類とは異なるため辛さには鈍感なのです。これは一見単純な結論に見えますが、実はこれにはかなり興味深い話があります。辛味をもたらす化学物質にカプサイシンがあります。人はカプサイシンを食べると高温を感知する温度センサーの TRPV1 が活性化されることで辛さを感じることができます。これと関連して1997年、アメリカのサンフランシスコにあるカリフォルニア大学細胞分子薬学科のデイビッド・ユリウス教授の研究チームが TRPV1 のないマウスを作って実験を行い、著名な自然科学学術誌であるネイチャーに論文を掲載しました。その実験の方法は、カプサイシンを添付した水を対象群のマウスと実験群のマウスに与えて観察するというもので、対象群のマウスはカプサイシン溶液を一度だけ飲んだ後、それ以降二度と飲まなくなりましたが、実験群のマウスはその水を飲み続けました。また尻尾をお湯に入れた時には、対象群のマウスはすぐに尻尾をお湯から引っ込めたのに対して、実験群のマウスはしばらくしてから尻尾を引き上げました。この結果をもとにマウスのゲノムを分析した結果、 TRPV1 と関連する遺伝子がマウスにもあることが確認され、実験により TRPV1 は42度以上、 TRPV2 は52度以上、 TRPV3 は33度以上、TRPV4 は27から42度でチャンネルが開くことが確認されました。つまり、私たちが42度以上の熱湯で痛みを感じるように、カプサイシンを食べた時にも TRPV1 チャンネルが開かれ、痛みを感じることがあるということです。それでは、カプサイシンは一体なぜこのような作用を示すのでしょうか？カプサイシンは植物が自身を外敵から守るために作り出した化学物質です。もしも辛さを出せないと誰でも食べることができるため、繁殖することが難しくなります。特に唐辛子は種子が弱いため、噛まれると簡単に破壊されてしまうので、便として排出された時には繁殖することのできない状態になります。そこで作り出した物質というのがカプサイシンなのです。人を含む哺乳類が食べた時には辛味を感じさせることで食べられないようにし、鳥類には辛味への反応がほとんど行われないようにすることで、鳥類を繁殖の手段として利用しました。ところが、唐辛子の繁殖方法は人類によって問題が生じました。人類はそのまま食べると辛い唐辛子を薬味やソースとして活用したり、薄めて食べる方法を見つけ出し、さらに最初から辛い味を好む人々が多くなるにつれて、唐辛子の進化は無意味なものとなってしまいました。それでも人類は食べるために唐辛子の種子を繁殖させているので、唐辛子の立場からすれば種子を繁殖するための新たな戦略を見つけたのかもしれませんね。疑問は解決できたでしょうか？